国士舘大学2年ミッドフィルダー安西美優です。今日の試合の振り返りをお願いします。はい、今日は先に先制されたのですが、チームのペースを崩さずに得点を重ねて勝利できてよかったです。次節への意気込みをお願いします。はい、次節も勝ち点差を奪えるようにチーム一丸となって頑張っていきたいと思います。Thank you.